いい？彼に気づかれないように注意して。こういう情報こそ最も偽りのないものよ。わかったわ。歩きながら話しましょう。チーさんは手記を一式買いたいのね。お互い商売人同士だもの。チーさんもうちの店をよく知っているはずよね。実は私には普段からお酒を飲むのが好きな旧友がいるんです。彼は風流を好むのですが、見栄を張って贅沢はしたくない。ですので良質な模造品の手記を買って彼を招待したいのです。ちいさんは優しいのね。わかったわ。私に任せてちょうだい。時間があるときに帰国居まで品を受け取りに来て。ありがとうございます、林郎さん。いいえ。これだけ評判が良くて友達思いだなんて、得難い人ね。私も店に帰ってからきちんと選ぶから安心して。あー、なんかチーって誰とでも打ち解けられるみたいだな。これでイエラも安心しただろ。他の人の目にもチーはいいやつに映ってるんだ。結論を急ぐ必要はないわ。彼が普段釣りをしている埠頭に行ってみましょう。